れはスーパードラゴンボール。대나가 오인간에 됐소. 의리 놈이카 요데이 전망해.それでは17号さん、願いをどうぞ。どうしたんだ。何でも言っていいのね。何でもできるのね。叶うのね。どうするの？消えてしまった全ての宇宙を元に戻してやってくれ。なんとそれでいいの？いいの？自然保護官は忙しいんだ。さっさとしてくれ。レクテツヤテシども、二とも宇宙の手です。竜増してき。